643号新大阪行きです。自由席は前より1号車から5号車です。ネストリン光643ワンダフォー新大阪。ロンリザベーションカーナンバー1スルー5。ロンリザベーションカーナンバー1スルー5。
終点新大阪です。24番線の到着お出口は左側です。車内に忘れ物がないよう座席周りや荷棚の上の荷物を確かめください。切符や携帯電話、お土産品忘れがちです。お降りの時は足元にもご注意ください。お子様連れのお客様、手をつないでお降りください。この先山陽新幹線方面お乗り換え予定のお客様、ホームが変わりますので乗り場にご注意ください。山陽新幹線、九州新幹線方面お乗り換え予定のお客様、コンコースにある時刻表でお確かめの上お乗り換えください。階段やエスカレーターでの乗り降りが必要となります。ご注意ください。また本日は車内が混み合いましてご利用のお客様にはご不便をおかけいたしました。終点新大阪に着きます。お出口左側です。We will arrive at 新大阪ターミナル